政治チャンネルの政治です。台風10号去ってから降水時期に上がっていた水も引いたので、一体その後どんなような状況になったのかというのをちょっとレポートしてみたいと思います。ここは一番最初に動画を上げたとこの清流大橋のパークゴルフ場のとこですね。後片付けのために車何台か来てますが、かなりの流木ですね。すごいことになってますよ。もうこのだいぶ処理してるんですね。ここは元パークゴルフ場ですね。パークゴルフ場、立ち入り禁止の柵とかも完全にコンクリートの基礎のあるブロックでできてるんですけど、それも倒されてしまって、かろうじてこの東屋は残ってますね。これ砂利だったところですね、左側のところ。そこは完全に可動のようになってえぐられてしまってますね。東屋の屋根がこのすごい。のり面の下にね、とこ止めブロックのようなものがあるので、元何があったのかもわからなくなってしまってますね。もうここまで来たら、一体このどこには何があったんだろうかというのわからないですよ。うわ、ちょっと危険かな。うわ、ドロッドロ。こっち側の道路生きてるんですね。泥深いのかな。
全てを流してしまったというような感じになってますね。真っ平らなサイクリングロード、ここは残ってますね。そしてところどころに木がね生えていたところ、そこにね流木が絡まっている状態ですね。何だったんでしょうね、これ。あ、バックネットかですね、これ。何かのバックネットですね。でもこの辺はなんとか少し無事ですね。この土が溜まってるどこまで水が上がったってこと。国道にかかる薩内川の下ですね、ここ。ボロボロ。仮設の橋ですか、アルミの。サッカーゴールが水位を測るエッジ鋼に絡まってます。何もかもきれいに流されて、
便所ですとか養生用の青シートなどがですね、この木に張り付いちゃってますね。このゴミとかした流木その他を撤去するだけでもどれだけの費用と時間がかかるかと思うとゾッとします。うわ、ここはちょうど帯広川との合流ですかね。ですね、橋がそっちにあったんだったっけな。もう全然分かんなくなっちゃってますからね。合流地点は行けませんね、全然。橋もあったんですけどね、ちょっと行けるような状態じゃないですね。自分もやばい。ドロッドロですよ。よくこのトイレ流れなかったな。パークゴルフ場もジャグ